ミヤマシラスゲは水辺に生えるスゲ族の植物の一つ。大きく膨らんだ花宝が特徴的である。ミヤマシラスゲは単子葉植物、カヤツリり草カスゲ族の植物の一つ。多年生で湿地に群落を形成する。地下の泥深くに細い捕服形を横に走らせ、不ごとに茎を立てるが株立ちにはならない。根室葉は数多く、幅が8から15ミリメートルと、 かなり広い。葉の縁はザラつき、やや硬い。表は鮮やかな黄緑で、艶があり、裏面は白く、孔を吹いたようになる。根室用の木部の鞘は色づかないか淡かし食。初夏に家計を直立させる。家計の途中には1から2枚の葉を出す。コボは2から6個、先端近くにやや間をあけてつく。いただきコボは優勢で、 長さ3から7センチメートル、褐色の棒状で直立する。側コボは姿勢で棒状、長さは3から6センチメートル。多数の目鼻を密につける。基部の包みは長い腰心が発達し、鞘はほとんどない。目鼻は未熟な状態では、下方は細く先端が尖って見えるが、成熟につれて大きく膨らみ始める。それにつれてメスコボも太くなり、 やがて膨らんで互いに密着した、下宝が密集したものとなり、その見かけは独特である。なお、下宝の先端は短いくちばしとなっていてちょっと上に曲がる。輪片は下宝より短く、はじめは下宝を覆うが、それが膨らんでしまうと、その隙間からちらちら見えるだけとなる。果実は下宝よりずっと小さく、断面は三角形。中等の基部はやや膨らむ。 また、この種は、柔らす毛などと同様に、お芝標本にすると下方が黒く変色する特徴があるが、乾燥気筒で素早く乾かし、湿地に群生する。特に山間部の水の湧き出るようなところや沢などに、大きな群落を作ることがよくある。池の縁に出る場合は、水の流入するところに出かちで、新鮮な水を好むのかもしれない。名前は、新山シラスカで、 白そげに似て山間部に生えるためと思われる。北海道から九州までに分布する。名前通りに全体の漢字は白そげに似ており、特に穂が膨らむ前はかなり似ている。しかし白そげは普通の草地に多く、水浸しの条件に出現することはない。水湿地に出るものとしては、かさすげとその近縁種があり、これもかなり似ている。こちらはより深い水域にも出現する。 また、より背が高くなる。他にも水湿地に出る、スゲ類にはやや似たものがある。しかしいずれにしても、大きく膨らむ、花宝が独特で、これが確認できれば、間違いはない。花宝が大きく膨らむものとしては、ゴーソがあるが、こちらは、コボがぶら下がる。膨らんだ、過法は、水に浮かんで散布されるための適応、と言いたいところであるが、過法は脱落性でなく、 実際にぽとりと水面に落ち、という様子は見られない。ありがとうございます。